あ、配信王子、加藤純一だっけ。俺あれ見てねえんだよな。カンパチ小肌くんだよね。なんかでもすごい人気なんでしょ。あ、完結したんだ。俺でもなぁ、素人が書いた漫画見たくねえな。俺キングダム見てんだよ俺。ごめん、完結した今だから言えるけど、自分で連載しろって言った。俺が連載しろって言ったろ。それはごめん、ごめんなさい。配信王子の作者の皆さん、俺は大して面白いと分かった。全部正直に、お前の漫画つまんないと思ってても多分お前に興味がなかったんだろうな。それでわざわざイベントでも来てくれたことがあるのに応援してますって言っちゃったんだよ。正直に俺はお前の漫画を面白いと思ったことは一度もない。ごめん。だけど俺は応援することにした。今俺はお前の漫画よりキングダムが好き。まだ完結してねえのかよ。おい、響くだろうが売り上げによ。売り上げに響くだろう。まあ、じゃあ今日見る、今日見るよ。今日見る、今日見る。はめられた。はめられたわ。で、モコウとかも面白いって言ってたし、緑さんが面白いって言ってたんだよ。配信王子加藤純一。だってさ、あのね、なんか、イベルトのイベントに来てくれて、俺と緑さんが隣にいて、いや、俺実はうんこちゃんの配信王子加藤純一って漫画書いてるんですって言われて、何言ってんだこいつって、俺、俺分かんなかったんだね。で、緑さんが、あ、あれ書いてるのお前なのって。横山ゴミ谷が、あれを書いてるのお前なのって。で。で、知ってんすか緑さんって。俺漫画書いてるやつだよって。あ、あいつかーって俺、で、俺、なんか、もう俺だからだよ。今、誠心誠意熱のこもったごめんなさい。だよ。俺は今。ごめんなさい。俺が悪いんだ。俺なんかそういうさ、自分の視聴者に対してモラルなすぎ。いいじゃん、そういう関係だろうよ。いや、わかんない。もしかしたらこれ起爆剤にものすげえ漫画書くかもしんねえじゃん。ものすげえとんでもない漫画。加藤純一の日常みたいな。日常系に手を出すかもしれないじゃん。応援はするね。じゃあね、あのね、おもし、好きじゃない、好きっていう以前の問題に、見たことがないから、判断が、下せないんだよ。見たことがないから、判断下せねえんだよ。あ、今ちょっと読んでみる？え、どうすんの？俺、めっちゃつまらなかったな。やだよー、絶対。ま、ちょっと見てみるか分かった。じゃあ、配信用時間で読んでみるわ。正直に言うよ、ここまで言ったら。面白かったら面白かったって言うからね。すげえちゃんと書いてくれてるし。めっちゃちゃんと書いてくれてるし。ちょっと待ったら、コメントを見ながら。俺のこと全部見てくれてんだな。ただ俺の好きなキングダムに匹敵する面白さじゃないと俺は。辛口コメント、今日はもう本当に辛口コメンテーターでいきます。でもさ、この、え、これどうやっていくの？どうやっていくの？ 1 話から読む。あ、コメント流れんのかよ。すごっ。え、星画ってコメント流れんの？ちょっと待ってね、読もうぜ。何がね、あれかって、まず本当に正直に言うけど、やっぱ自分を題材にすると恥ずかしいわけよ。だから俺が見ない方がいいっていう、わかるだろうそれ。お前らさ、自分がさ題材になってたら恥ずかしいだろう。で、そういう目線で見てみろよ。うんこちゃんさん、うんこちゃん。これだぜ、俺。ちょっと恥ずかしいだろ。おー。なんで配信やめてもうたんや。ニコニコチャンピオンになれへんからもういい。わいは諦めへんでー。これ、流浪に剣心のやつだよね。なんでうんこちゃん配信やめてもうたんや。わいはどうしたらいいや。どこ、誰や。我々はニコニコ新してんの。ニコニコしてんのやて。ケンジさん、何もや、名を名乗れ。アブ、キヨ、レトルト、リクーム。ニコニコ動画は俺たちの時代だ。でも絵超うまいね。絵はめちゃくちゃうまい。
何がしてんのや、好き勝手させるかい、モコ、マンダの流星群は強い。俺、モコのマンダの流星群は強いって、日本に存在する言葉の中で一番嫌いなのね。マンダの流星群は強い。俺、唯一嫌いな言葉があって、マンダの流星群は強いが世界で一番嫌いなの。大嫌いなのね、マンダの流星群は強い。みんなどう？マンダの流星群は強い。あ、よかったよかった。マンダの流星群は強い、嫌だよな。マンダ、やべえ、ゲスタルトまで、あれでもひらがなで書いたら面白いわ。ひらがなで書いたら面白いわ。マンダの流星群は強い。モコウのなんか、知恵遅れ加減がなんか、うまく。そういう楽しみ方か。ちょっと俺のあれが。俺のあれが、間違ってたな。直撃や！何やと。あれは、不女子の壁、不女子のコメントで攻撃が届かへんのや。お前ら肝をメイン視聴者より実況者に時代終わったのさ。これからの時代は不女子とクソガキニコニコのメインユーザーは変わったのさ。肝のコメントこっちに届かないわ。これで終わりだ。ズドーン。やられる。あれは遅れまってことは、女の悪口が言いて。いや、だから俺が読むと恥ずかしいんだよ。みんなが読んで楽しむのが一番じゃん。ホモもニートも引きずれて、来てくれたかんや。やってるぜ、ニコニコちゃん、俺の名は加藤純一だー。だから読まなかったっていうのもあるんだね。うんこちゃんさん、加藤純一、彼は引退したと聞いたが、俺はあえて食っていい。あ、これあれだ、あれでしょ、なんだっけ。あ、でも元ネタ回収していくっていう楽しみはめっちゃあるかもしんない。これあれじゃん。まず、義乳特選隊と、これ、あれでしょ、鋼の錬金だし、鋼の錬金術師。だよね、グラトニーだよね。すごい、細かいネタ回収してくれてんだ。話は流星街のゴミから聞いた。喧嘩すんだろ、さっさとしようぜ。ウェイ。待て、俺から行かせろ。このリクーム様が相手だ。しかも俺さ、なんか、だったらこれ思いっきり岡本慎介の代わりに、やっぱしてほしかったな。来いよ、俺の右ストレートだよ。ぶっ放してやっからよ。クククク。ちゃんと遊んでやるぜ、純ちゃんよ。プッ。ボコ。ドコーン。つえ、次はドイツが相手だ。持ち上がれ。あいつまだ生きてるぞ。加藤、俺に土をつけたのは貴様が初めてだ。パワーが、どんどん上がっていくで。俺は嬉しいぞ。俺の本気を出すに値する相手に出会えた。感謝するぜ、加藤。え、超うまいね。どうもありがとうな。くるん。そこはありがとうじゃない、ないよね。これ水子の絵なんだ。あ、これ面白いじゃん。やっぱ自分のことに関することじゃなかったら面白いんだよ。もう俺がいるとって恥ずかしいんだよ。俺がいると。打退させて自爆しながらマザー2の実況するなんて、なんて恐ろしいやつなんだ。とうとう始まるで。わかるだろ？だから、俺この漫画をディスるつもりはまあないんだけど、もう俺は好きになれないの。なんでかっていうと恥ずかしいの。以上。もう真実だ。恥ずかしいんだ。単純に。なんでこれ緑さん見てんだよ。お前出てきてねえじゃねえかよ。お前出しゃばんなよ、つうか。てめえあんだ、ニコ生、おめえあんだ、おめえ出しゃばってくんじゃねえよ、実況者の話によ。バカが首突っ込んでくんじゃねえ。クソ緑が。あ、出てくんのごめんなさい。全言撤回します。緑さんすいませんでした。全面的に謝罪します。緑さんと緑さんのファンの方に。申し訳ありませんでした。危ねえ、セーフな。10秒以内に謝ったらもう、罪にすらならないってことにしよう。ちゃんと謝ったら、罪は残りながらも、余罪は残りながらも許される。10秒以内に謝ったら、その罪すら、罪すら、あれな。10秒ルール。よろしくお願いします。